さて、ここからは函館市長選挙に初当選した大泉潤さんの事務所からご本人と中継を結びます。大泉さん、こんばんは。そして当選おめでとうございます。どうもありがとうございます。大泉さん、お話を伺います。スタジオの森と申します。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。今日の午後に当選証書も受け取られて、いよいよ27日から函館の舵取り始まりますけれども、今その責任や決意、どのように感じていらっしゃいますか？はい、改めて身が引き締まる思いであります。そしてまた本当にたくさんの方からご支援をいただきました。それに対する感謝の気持ちでいっぱいであります。選挙事務所に後ろに飾られている折り鶴というのは支援された皆さんからのものなんでしょうか？はい、そうです。たくさんの方が折っていただいて、今2万羽以上あると聞いています。そうですか、圧巻の映像ですが、先ほどの VTR にもありましたが、大泉さんは俳優の大泉洋さんのお兄さんでいらっしゃいます。昨日の当選直後は、弟の知名度がなければ今回の勝利はなかったとお話しされていましたが、具体的に選挙のどういった場面で弟の洋さんの存在を感じていましたか？まず、ね、スタートからですね、多分通常の候補者の方は名前と顔を覚えてもらう、そこからだと思うんですが、私の場合は初めから知っていていただけるんです、市民に。そこがもう大きなアドバンテージでしたね。なるほど。スタジオの土屋です。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。お願いいたします。今回の市長選、大泉さんが市役所時代に使えた工藤さんとのこの指定対決だったと思うんですが、工藤さんは上司としてライバルとしてどうご覧になられてましたか？はい、上司としてですね、私は部下として一緒に仕事をしたということでありました。選挙戦ということになりましたので、非常にやりづらいという場面といいますか、やりづらかったなというのが正直な感想です。なるほど。そして工藤さんは選挙の相手として、弟の洋さんの知名度が手強いと話す一方で、大泉潤さんに市長は任せられないとも実は話していました。この工藤さんの言葉は大泉さん、どう受け止めますか？まず大泉洋の知名度が手強いというのは、もうそれはその通りじゃないでしょうか。それからその任せられないという部分ですが、私はですね、リーダーっていうのはビジョンとガッツと、そして実直であれば、いろんなことが成し遂げられると思っていて、私はそれを備えていると思っています。では函館市民は大泉新市長に何を求めているのか、今日街角でちょっと聞いてきました。若者が働くところがない、企業誘致とかね、それが必要でしょうね。経済的にも少し支援があるともっといいのかなっていう。やっぱりね、働きながら子育てってすごくやっぱり大変なので、弟さんが芸能人ということもあって注目度も集まるので、観光としても一気に盛り上がるのかなと思います。はい、こうした市民の方からの声が聞かれました。まず何から、一番最初何から始めますか？まずはですね、市民の暮らし生活を支える、これが一番最初です。本当に物価高でね、年金生活の方をはじめとして一般の家計がもう直撃を受けている、これは本当に市内を回っていて一番聞かれたことですから、その対策を早急に決定して実施をしていく、これが一番最初です。大泉さん、スタジオのオクラホマ川野と申しまして、弟さんの洋さんには20年以上お世話になりすぎているものなんですがお久しぶりでございます。お久しぶりです。お久しぶりです。すみません。ここでね、僕がお聞きするのもちょっと緊張するんですけど、他の市長さんたちよりも、もうすでに知名度あると思うんですけど、こう観光とかそういったことも含めて街を PR するときに、ご自身でも外へ出て PR しようとかっていうことも考えていらっしゃいますか？
や、もちろんです。私の知名度、まあ、あるかないかは別にしてもですね、自ら動かなければ何も変わらないと思っていますので、いわゆるトップセールスというか、はい、あらゆる分野、いろんな分野でですね、どんどん飛び出していきたいと思っています。なるほど。そして出口調査の結果もあります。ちょっとご覧いただきましょうか。人口減少への危機感を聞いたものなんですが、大いに持っていると答えた方が 62.6%、 ある程度持っているという方が 30.4% いらっしゃいます。要するに 90% 以上の有権者が人口減少に危機感を持っているということなんですが、ズバリいつまでにどうやって函館の人口増加に転じさせていきますか。人口減少を増加に転じるというのは極めて難しいと思います。ただまずはね、若い人に選ばれる町になる、そのためにはしっかりと雇用を拡大していくこと、それから、子ども、それから子育て、教育っていった未来への投資、これも一過性じゃなくて将来にわたって継続していくんだっていう意思を見せていくことも重要です。さらに町のステータスを大きく上げていく、そして都市の魅力を感じてもらう、こうしたことでね、人口減少を食い止めていきたいと思います。なるほど。観光客にとってもそうですけれども、地元の方にもより函館を好きになってもらえるといいなと思いますので、そのあたりぜひよろしくお願いいたします。はい、函館市長に当選しました大泉潤さん、お忙しい中お話を伺いました。どうもありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございました。